皆さんこんにちは、ザッピーです。今日はですね、ビートルズが、少年時代からですね、いかにして、プロのミュージシャンになり、そして世界に出ていったかという過程を一つ一つ追いかけていきたいと思います。前回はですね、ジョンの母ジュリアがですね、死去してしまって、それから、大変な、時期をジョンが迎えるんだろうということで、そこまでの、ジョンおよび他のメンバーの足跡を追いかけて終わったんですけれども、今日はそこからの続きをやりたいと思います。はい、ではこちらをご覧ください。はい、これがですね、前回ジョンが、お母さんジュリアさんがですね、亡くなった時のアクシデントの日を追っかけたところまでで終わってるんですけれども、この年はさすがにジョン・レノン自身もですね、相当な、精神的なダメージを負って出ますでしょうから、ライブもかなり少なかったように思います。記録はあまり残ってないようですね。で、1959年からまたライブの記録が徐々に出てきておりますので、それを見ていきたいと思います。行ってみましょう。はい、1月から早速もうライブが入ってきてますね。もう随分ね、精神的に立ち直ってきたのかもしれません。このようにですね、ライブが増えてきてるんですけれども、全てが全てここに書いてあるわけではないです。やはり記録として残っているもの、追いかけられたものはこれだけだということであって、まだまだ他にも追いかけていけば見つかるのかもしれませんけれども、大枠大体こんな感じというふうにご覧いただければと思います。1月1日はウィルソンホールというところでやってるんですけれども、これはよくビートルズは出演している、なんて言うんでしょうかね、ボールルーム、いわゆる広々とした体育館みたいなところ、体育館まで行かないですけどね、大きなホールを、ロックバンドの、もしくは何か他のね、演奏をするような音楽のパーティーで使うという形ですね。この日は、ジョージのお父さんが勤めているバス会社の関連のパーティーだったようで、それでジョージはここで、コネを使って、自分たちがそこのパーティーのホストバンドとして地位を得たということのようですね。はい。で、ちょっとここで、うまくはいったようなんですよ、ある程度ね。ただこのコリン・ハントンというドラムの人がここで脱退してしまうんですね。これは以降、ビートルズのライブ活動に大きな影響を与えるので、これはかなり大きな出来事だったようですね。で、コリン・ハントンという方が、ここで何かね、回想して語ってるんですけれども、インターバルがあって、コンサートの中盤にね、で、その中盤のあたりでビールを飲んだそうなんですよ。一杯だけ飲んでおこうみたいな形で行ったらしいんですが、それが2杯なり3杯になりして、結果的にその後半のね、自分たちの演奏はもうめちゃくちゃになったということで、それにちょっとね、自分自身も含めてなんでしょうけれども、バンドとしてもこれはダメだということで、もう脱退したそうです。そういうふうに本人は語ってますね、記録を見るとね。はい。で、その次がジョンの家の近くの、こういったウールトンというね、場所ですから、ジョンの家の近くですね、まさにね、住所ですね。そこで何かパーティーがあったんでしょう、やったようですね。で、次が割と重要で、このカスバコーヒークラブっていうの、これは、ご存知の方多いでしょうけど、ピート・ベストのお母さんが持ってた、クラブなんですね。で、これがオープンしたその日、オープンしたその日の、アクトとしてビートルズが入ってるということですね。ドラムはいませんね。ここで脱退しちゃってますんでね。おそらくこの辺りはドラムがいないんですよ。で、ただ、この日はですね、ピート・ベストにも当然あって、ってるんでしょうね。まだね、ピート・ベストドラムではないですけれども、合ってるのかもしれませんし、合ってないのかもしれません。それで、ただね、ニール・アスピノールというのと、マル・エヴァンスっていう人、これはビートルズファンご存知かもしれませんけれども、長い間ね、ビートルズのマネジメントを担当したり、ローディや、ボディーガードですね。マル・エヴァンスは体つきが良かったので、ボディーガードなんかも担当していた方が、ここで初めて会ってるんですね、みんなと。でも、この2人もピート・ベストの友達だったようなので、現実にはまだね、すごい仲がいい友達というまでは言ってないようですね。はい。どうですか？かなり増えてきてますね。で、このカスバクラブっていうのは、ピート・ベストのお母さんの所有するクラブで、こんな風に毎週毎週定期的にコンサートを行うと。そこのホストバンドとして入ってたということになるんでしょうね。
で、このカスバコーヒークラブっていうのは、ピート・ベストが未だに所有してまして、なんかね、ピート・ベストって、Facebook もやってるんですけれども、それを見ると、未だにこうね、綺麗にしたりして、改装したりして、持続してるようです。うん。やっぱりピート・ベストとしても思い出が深いようで、ビートルズとの思い出を常々書いてますね。Facebook じゃなかった。ごめんなさい。Twitter の方ですね。Twitter の方にも書いてます。はい。それから、この次がまあ面白いんですけども、テレビスターのですね、いわゆるスター誕生みたいなやつでしょうけれども、オーディションを受けてるんですね、ここで。で、そのオーディションとしてはですね、ここでジョニー&ムーンドックスにクオリー面から名前を変えてるんですね。はい。で、ここで受けるんですけれども、実際は優勝しないで負けたそうです。で、負けたんですが、なんかね、かなり気に入られて審査員の方に。それでまあ、じゃあちょっと決勝まで行ってやってみろということで、まあ、わざわざマンチェスターまで行ってですよ。リバプールから。で、トライしたそうですね。でも結局は失敗でダメで、帰ってきたと。で、シンシアがこれ改装してますけれども、ジョン・レノンはかなり打ちのめされて帰ってきてたようですね。で、1日2日もガクッとしてて、だけど、まあ、結果的にはまたすぐ立ち直って、必ず成功してやると、見返してやると、落としたやつらをギャフンと言わせてやるというような精神状態にすぐ戻っちゃうそうですね。そしてまた続いていくということで、まあね、1959年はこんな感じなんですけれども、いかがでしょうか。だんだん彼ら、何か形になってきてますよね。1958年はまだまだお母さんの方の職から立ち直れていないとか、バンドとしてもまだね、ジョン・ポール・ジョージが出会ったばかりぐらいで、まだ練習の過程だったのかもしれませんけどね、人前に出るよりはそんな感じだったのかもしれません。しかしだんだん外に出てってますね。さて、じゃあこれが1960年以降になってくるとどうなるかということで、もう少し見てみましょう。面白いですね。次。はい。で、1960年になって記録として残ってるのは、1、2、3月はちょっと抜けてるみたいで、4月になると、このフォックス&ハウンズっていうところに行ってやってるんですけれども、これはポールの親戚のバーらしいんですね。で、そこで、まあ、アルバイトがてら、ジョンとポールは働いて、裏方で働いた後に出させてもらってたという形らしいですね。わずか2日ですけれども、まあ、楽しんだんでしょうね。はい。で、5月からは、このトミー・ムーアっていうドラマーが、正式メンバーとは言い切れないかもしれませんけれども、一応入るようになってくるそうですね。で、まあ実際この人も早めに辞めてしまうんですけれども、でも少なくともドラマーが入ってきて、形にはなってくるので、ライブ活動もかなり広くなってきてるんですね。まずこの5月10日ですけれども、ブルーエンジェル・リバプールというところですけど、ここは、重要な人なんですけどね、このアラン・ウィリアムスという人のクラブなんですよ。所有するクラブなんですね。で、この人がマネージャーとしてこの辺りから機能しているんじゃないかなっていう感じですね。はい。ものすごく重要な人ですね。この人に会えなかったらば、ビートルズは結果的に、ハンブルグにも行ってないですね。この人がいてハンブルグに一緒に連れて行ったという人です。まあ、なかなかね、重要な人なんですけれども、うん、これからしばらくの間、この人がマネージャー的な形でビートルズと関わります。で、実はですね、まあ、このギャラというのは非常にまだまだ未熟なもんでして、トーストとコーラ、1食分ぐらいということでやってたみたいですね。なので、まだまだプロというまではいかないんですけれども、とりあえずマネージャーがついて、形として何かやっていこうということになったんでしょうね。まあ、アラン・ウィリアムさんの方も、まあ、別にそのね、いわゆるマージンをがっぽり取って稼ぐっていうんじゃなくて、好きでやってたようなニュアンスが強いんじゃないでしょうかね。というのは、1コンサートあたりわずか、1ポンドとか2ポンドぐらいしか彼もその、手数料として、ね、取ってないという記録も残ってるみたいで、まあ、リバプール時代はですね、大きなところ行けばまた別かもしれませんけどね。なので比較的そのね、自分でクラブをやってたり、そういうことで音楽が好きだったっていう人なのかもしれませんね。実は僕、このアラン・ウィリアムさんっていうのは、リバプールに僕が自分で行った時にですね、一度会ったことがあります。一度じゃないか、二回かな。うん。まあ、どっちにしても酔っ払った時しか会ったことないんですけれども、偶然パブで会ったんですね。
まあ、僕自身はもう舞い上がってしまって、あまりにも嬉しくて、そういう一日だったんですけれども、アラン・ウィリアムスさんとあのキャバンクラブの DJ だったボブ・ウーラーさんに会ったことがあるんですね。全く偶然です。こんな雰囲気の人なんです。これが若い頃ですね。で、年取った頃はこうなってきて、もうお亡くなりになってますね。で、ビートルズをこう懐かしんで、この写真としては眺めてるという形ですね。まあ実際にどんな方かっていうと、もう酔っ払った感じでね、あの話してたんですけれども、本当にあの、なんて言うんでしょうかね、ベラン名調で話すって言うんでしょうか。そんな感じですね。まあ実際には、もうね、その頃僕が会った頃はもうかなりのお年になってたので、マネジメントはしてなかったですけれども、まあ、ベラン名調に話して、粋な感じで話して、写真だとね、ちょっとクールな感じに見えますけど、そうではなくて、すごいあったかい人という感じがします。あったかくて、でも、すごい活動的、活発な人という感じでしょうかね。いい人に巡り合ったんじゃないでしょうか。無名な段階としてはね。まあ、もちろんこれから先、ブライアン・エプスタインというもっとすごい腕利きの人がね、出てくるんですけれども、この段階ではこれで本当にいい、巡り合わせだったんじゃないかと僕はね、個人的には思いますね。はい、次。このシルバービートルズっていうふうにね、行く前に、この辺りではシルバービーツという名前にもなってるみたいですね。で、シルバービーツという名前でこう出演しているクラブもあるんですけれども、で、面白いのは、これにね、出演しているあたりで、スコットランドツアーの契約も入ってきてるんですね。おそらくこれも、どっかからアラン・ウィリアムさんか経由かどっかで来てるんでしょうけれども、どういうことかというと、わずか4、5日後に始まるジョニー・ジェントル、この人のですね、スコットランドツアーのバックバンドとして一緒に行くかどうかというオファーなんですよね。で、これを受けるんですよ。すごいですよね。で、それわずか 4,5 日ですよ。だからリハーサルもへったくれもないんですね。で、後で聞いてみると、このジョニー・ジェントルさんと会ったのがわずかコンサートが始まる 2、30分前、そこで軽く合わせてコンサートに挑んだそうです。で、その時に、演奏するっていうふうになった曲目もその場で決まったということらしいんですけれども、どんな曲かというとこれですね。ここにありますね。バディ・ホリーの曲、それから、エルビス・プレスリーの曲、リッキー・ネルソンの曲、それから、これはなんだ、クリアランス・フロッグマン・ヘンリーズの曲、それから、エリー・コクランの曲、まあ、いろいろありますね。ジミー・リーブスの曲とかね、7曲ぐらい。もう、一応このツアー中はこれでね、やったそうですけれども、いかがでしょうか。僕は、ちょっと驚くのは、これみんな知らない曲ですね、僕らね。というのは、彼らが実際そんなに演奏してる、記録は残ってないですよね、今にね、あんまり。これらの曲はですけれども。でも彼らって、これだけやっぱり即興でできるぐらいレパートリーを持ってたんですね、すでにね。恐ろしいですね。本当に恐ろしいですね。まだ18、9ですよ、本当に。まあ、ジョンはね、20歳近くなってきてますけれども、まあ、ジョージにしてはまだ17歳ぐらいですけどね、どれだけもうすでにね、曲を持ってたのか、もうそうですね、その、4、5日前に契約して、2、30分前に会って合わせて始まると。それでできてしまうと。これね、かなりすごいですね。本当にすごい。驚きますね。はい、それで、まだこのツアーにね、出ていくときに面白いのが、この時はね、まだシルバービートルズという名前を名乗らせてもらえなかったようですね。で、ジョニー・ジェントル&ヒズグループという形でツアーに行ったそうです。で、これはポール・マッカートニーがアンソロジーで語ってるんですけれども、ポールはポール・ラモーンという名前になったそうですね。この時ね、芸名をそうしたそうです。みんな、もう僕たちはプロだっていうふうにね、この時に、ポールは自分で悟ったというか、思ったんでしょうね。そう書いてますけど。で、ジョージに至っては、ですね、どこだ、そうだ、カール・ハリスン、これはカール・パーキンスの名前にちなんでつけて、まあ、本当にカール・パーキンスの大ファンですよね、ジョージ・ハリスンっていうのはね。なので、もうここの時はもうカールさん、神様という形だったんでしょうね。
まあポール自身もこのラモンっていうのはね、ポール・ラモンっていうのはフランス語の響きということで、なんかちょっとおしゃれにね響きがあるそうなんで、それをね使いたかったということらしいですね。でスチュアート・サトクリフもベースで言ってるんですけれども、ここの段階ではなんだこれは、スチュアート・ドゥ・ステール、これは画家の名前なんでしょうかね、いうことらしいですけれども、それでつけてるということです。ジョン・レノンはなんか驚くんですけど、ロング・ジョン。すごいですね。ロング・ジョンなんていう名前にしてるようですね。さあ、いよいよみんななんかね、その気になってきましたね。本当に僕たちはもうこれからプロになるんだっていうね、勢いをだんだん感じる、そんな気持ちになってきたんじゃないでしょうかね。戻ります。はい、でこれじゃない、ちょっともう一回戻ります。こっちですね、あのジョニー・ジェントルさんの方と出かけて7公演もやるんですよね。7公演もやるんですよ。で帰ってきて、このアラン・ウィリアムスのバーとかにまた出るんですけれども、そうですね、あのこのジョニー・ジェントルのツアーの中で、このトミー・ムーアーというドラムの人がかなりもうジョン・レノンには頭に来たみたいなんですね。何かね指図されたかなんか分かりませんけれども、それで戻ってきたらばもう速攻でやめてやろうみたいに思って戻ってきたようなね、あの語ってますけれども、もう亡くなった方ですね、トミー・ムーアーさんという方はね。まあこのアラン・ウィリアムスの所有するバーっていうのはジャカランダクラブっていうのと、それから、このブルーエンジェルっていうのが2つリバプールにあるんですけれども、こちらのバーにはしばしばビートルズは、まあ自分のマネージャーですからね、そのマネージャーのバーということもあってよく出ていたようですね。まあ記録には残ってない、何日にやったか分かってないっていうのもたくさんあるでしょうから、これ以外にもあると思います。さて、それで6月に進んできますね。ずいぶん面白くなってきましたよね。はい、6月になるともうこのトミー・ムーアさんのね脱退劇とかいろいろあるんですけれども、この名前もビートルズになってみたり、シルバービートルズになってみたり、またビートルズになってみたりということで、まあ、どっちを使ってるのか僕も分かりませんでした。まあただ本当にあのその場その場でね、使い分けてるのか、まあもしくは適当だったのか分かりません。こちらにちょっとその記事が残ってるんですけれども、これはマーク・ルイソンがツイッターで出したものですね。ロックグループアットネストン・インスティチュートっていう、あの今コンサートをねビートルズ、シルバービートルズがビートルズかやったとこですけれども、この時はビートルズっていう名前で出てるんですね。なのでまあそうですね、いろいろ使い分けてたんでしょう。でこの記事の中でも出てますけれども、ジョン・レノン、そうか、これジョン・レノンはジョン・レノンとして出てますけど、ポール・ラモン、カール・ハリスン、スチュワート・デ・ステールというふうに、なんて言うんでしょうね、みんなそれぞれ名前を変えて出てましたねっていうことのようですね。はい、戻ります。それでまあこの辺からね、そのトミー、そのムーアさんがですね、ドラムの脱退するということで、突然こうコンサートに来なくなったりしてたようなんですね。で突然来なくなって、これはまずいっていうんで、まあ、この日は相当客が入ってたようなんですけれども、ジョン・レノンがあのステージ上で、今日ドラムがいないのでやりたい人いったらどうぞなんて言ったらば、本当にすごい人が上がってきちゃったらしいんですね、ステージにね。まあ、とてもとてもあのいやいやちょっと勘弁してくださいとは言えなくて、ドラムやったこともないのに上がってきたらしいんですよ。それで、まあ、すごい巨漢だったのかもしれませんけれども、怖くなって誰も声もかけられないと。というのはその場のコンサートの雰囲気がもう嵐のような状況で、もう本当にね、まあ、地元の不良たちが集まってるようなコンサートだったらしいんですね。で本当にジョン・レノンもこの日ばっかりは本当に怖くなって、まあ、マネージャーのアラン・ウィリアムスに電話をしたそうですね。それで迎えに来てくれということで、あのバンでアラン・ウィリアムスが助けに来てみんなで帰っていったみたいな、アンソロジーかなんかに載ってましたね。本当にあのみんなそういう修羅場でやってたようです。もうあの会場がどこだろうと、本当に、まあ、そういうロックンロールのね、コンサートとかに来るのは、やっぱり地元の、まあ、正直言って不良たちが多いらしいので、多かったらしいので、まあ、ビートルズは毎日のように喧嘩を見ていたと、ね、騒ぎを見ていた。自分たちも胸ぐらつかまれたことが何度もあるみたいなね、話はポールもしてましたし、まあ、すごいですね。で、結果的にはトミーさん、トミー・ムーアさんはこれで脱退しますね。
1回脱退してもうこれ欠席してるんですけども、その次の日だけはまたなんか参加して、ここで脱退と。しかしなんかね、時々ですけれども飛び入りでなんかね、次のドラムの人と、まあ、差し替わりで入ったりする日もあったようですけれども、どの日がそうだったっていうのはちょっと記録に残ってないようですね。ただまたまた面白いのは、じゃあこの人がいなくなった暁にというか いなくなってからですね、まあ、ドラムセットがね、なんかね、結果的に残ったらしいんですよ。よくわかりませんけど、みんなでドラムセットを買ったのかもしれませんね。で、ドラムを叩く人はいなくなったので、じゃあドラムセットは空いてると。で、空いた時になんと今度はポールがですね、さすがですね、ドラムをやってたみたいですね。時々、いやでも結構やってたみたいですけども、ジョージ・ハリスンが解説してますね。で、ジョージとジョンが、ギター、スチュワート・サトクリフがベース、ポールがドラムでよくやってたそうです。で、ポールは上手かったそうです。で、何よりもポール自身が気に入って楽しくやってたそうです。なんかね、今から想像しても分かりますよね、ポールのその辺の器用さというか幅広さというか。ドラムにもいけたし、ギターにも残れたし、当然ベースもできるわけです、もうすでにね、この段階で。さすがですね。まあ、ポールがいるといないとじゃあ本当にチーム運営がどんなにね、楽だったか、楽じゃなかったかの瀬戸際になりますよね、本当にね。まあ、この辺がね、だんだんみんなもたくましくなってきてるなって気がしますね、本当にね。で、そのドラムの人も、このいわゆるノーマン・チャップマンという人にこれから変わるんですけれども、7月になるとね。でもノーマン・チャップマンはわずか3ステージぐらいしか一緒にやんなかったそうですね。で、終わっていってしまうんですけれども、ただね、面白いのは、この7月2日のコンサートには、ジョニー・ジェントルって一回このスコットランドにコンサートに行ったシンガーですよね、いわゆるスターが遊びに来て飛び入りで来たそうです。突然来たそうです。驚かせてあげようと思って、ジョニー・ジェントル自身がビートルズがやってんならば行って俺も参加しようって言って飛び入りで来たそうです。そしたらば、以前にやった曲を全く同じ形でみんな速攻でできたそうです。さすがですね、飛び入りですよ。それでもう2ヶ月近く、2ヶ月以上かな、くらいの前にですね、やった曲を即興でまたやるわけですよね。これは僕もね、バンドやっててよく思うんですけれども、曲を覚える人、覚えられる人、当たり前の話なんですよ。音楽をやって曲をちゃんと全部覚える人、コードも覚える人、音程も覚えている人、これって当たり前にやっぱり音楽の才能がある人だと思います。ほとんどね、ビートルズっていうのは誰でもそうですけれども、楽譜なんて見ませんよね、演奏してる間。当たり前ですよね。でもね、やっぱり楽譜を見ないと弾けない人もたくさんいます。楽譜を見ないと弾けないからダメだっていうんじゃないですよ。例えばクラシックとかジャズでは楽譜を見て弾く人が習慣的に多いですよね。あれはもう習慣的にそうなって、音を読むという作業の中から音を出す人も多いわけなので、だから才能がないっていうんじゃないですよ。でも、それとは全く別な話で、音楽を覚えていって、どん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 自分の体の中に、頭の中に蓄積できる人は、やっぱり音感はいいことは間違いないと思います、やっぱりやってて。覚えらんない人はたくさんいますね。覚えても1週間もするともう弾けなくなっちゃう人もたくさんいます。すぐ忘れるんですよ、みんな。だけど、やっぱり音感いい人は、まず楽譜なんてすぐ覚えちゃいますね。2回ぐらい弾くと、本当にコード進行なんてすぐ覚えちゃいます。なんで覚えられないのっていう感じですよね、逆にね。ずっと見てる人が。本当そうなんですよ。だけど、すぐ覚えます。そして、まあ、弾き方も1回覚えたらば、まずそう簡単に忘れません。まあ、仮に忘れても、1回か2回リピートすると弾けるようになりますね。ビートルズはこれからも含めて、もうとんでもない量の、スタンダードナンバーとかレパートリーを増やしますよね。自分の曲でもそうですけれども、一切忘れないっていうことを、まあ、見ていると本当にすごい才能だと思います。すごい音感だと思います。まあ、何百曲ってこれから作っていくわけですよね。でも、すでに今の段階でも何十曲何百曲っておそらくもうレパートリーを持ってると思いますけれども、みんなその音楽バンク、自分の頭の音楽バンクに入れたまま
処理できるんだと思います。とてつも本当に大きい才能ですね。まあジョン・レノンみたいにね、歌詞を忘れるのはありえますよ。歌詞はまた別なもんですからね。でも音楽を忘れないというのはすごいですね、やっぱりね。はい、ここまでがだいたい6月7月なんですけれども、まあ実はね、まあこれだけ見てもすごいですよね。もう本当にビートルズは、シルバービートルズも経ていよいよ、コンサートをたくさんやるバンドになってきたというふうに思いますよね。でこっから先がまたすごいんですけれども、どういうふうにすごいかっていうと、8月から例のハンブルグに行くわけなんですね。そのハンブルグあたりからはもう完璧なプロミュージシャンみたいな形に僕は見えるんですよ。もうこの段階ではもうセミプロですね、今ね。本当にそう思います。だけど8月ぐらいからもうセミプロをだんだん脱却していって、もう彼らはプロと呼んでもいいんじゃないかみたいなね、活動になっていきます。それを語るとまたとてつもない時間がかかるので、今日はここでやめますが、いかがでしょうか。本当にね、僕はこういう姿を見ていて本当にたくましいなと思いますね。彼らがこれだけね、若さの中で打ち込んでいって、で確実にこう形にしてるわけですよね。まあこの辺のね、まあビートルズのね、その成長する速さっていうんでしょうかね、確実に成長していく姿っていうのは見ていてワクワクしますね。自分が若かりし頃、まあこれとは全く違う人生ですけれども、当たり前ですけどね、当たり前なんですけど、ただやっぱり自分がこう成長した時を、まあ多少思い出すというか、まあこんなに成長してないですよ、もちろんね、全然違いますよ。だけど自分なりに成長した時を思い出すと、やっぱり若き頃のこう熱血感っていうんでしょうかね、熱狂感というか、何かに狂って頑張る、才能があっても天才であってもこういうふうに過ごす時期というのがやっぱりあるからこそ、まあでかいね、夢を掴んでいくんだなっていうふうに思ったりしますね。でやっぱりそういう時にね、大事な人に出会ったりするというのが本当に、まあね、大事なことなんだろうなっても思ったりしますね。まあ、ビートルズはね、アラン・ウィリアムスと会ってるんですけれども、本当に出会わなければ彼らはまた別の、そうですね、生き方もしくは別の成長の仕方っていうのがあったと思いますけれども、アラン・ウィリアムスに会ってリバプールの中でこういうふうにいろんなステージをアレンジするというね、してもらうというマネージャーができたわけですね。でそのマネージャーと共に今度はハンブルグへと旅立つわけですね。ワクワクするな。はい、今日はここまでにしたいと思います。ありがとうございました。